相席ラウンジで美女と何時間も相席できた男性、それカモにされてるかもしれませんよ。僕は相席ラウンジの裏側を暴露する元社員。相席ラウンジにはイベントやポイント目的で男性と相席を続ける女性がいます。あなたが盛り上がってると思ってるその時間、女の目的達成に付き合わされてるだけかもしれない。それを見抜くヒントを伝えます。市場価値のバランスです。相席ラウンジではお互いにチェンジできる権利があります。だからレベルが釣り合ってない相席は普通どちらかがチェンジをします。なのに明らかに自分より格上の美女との相席がなぜか何時間も続く。そんな時は一度冷静に考えてみてください。本当に自分に興味があるのか、相席を続ける別の理由があるのか。常連の指活女性が言ってました。この人だったらチェンジしないだろうなってなんとなくわかる。美女と長時間相席ができた。それ本当に脈ありですか？もしかしたら選ばれてるだけかもしれませんよ。脈ありとしてじゃなくカモとして。次回 VIP に呼ばれる女性の特徴を教えます。